はい、ということで今日は魚おいおい、うるさいな。はい、ということで、あ、間違えた。どうも、川田くんです。はい、ということでね、今日は逆ダッシュをやりたいんですけれども、冬季連ですね。冬季連一発目の逆ダッシュ。やっぱりね、最近走ってて思ったんですけど、あんま筋肉痛に体なってないなと思いまして、体をね、ちゃんと鍛えれてなかったので、今回はがっつり筋肉痛になるぐらいまで追い込もうということでやりたいと思います。もう最近だとトゥーラップスの立澤くんとかがやってたりとか、あと個人的に去年ですね、三塚さんがなんかめっちゃ坂だあの階段ダッシュやってたと思うんですけど、あれが個人的に三塚さんが2時間28分いけた秘訣なんじゃないかと、個人的に思いましてですね、まあ詳しい理由とかまた話すんですけど、正月太りした体にムチを打っていきたいと思います。でですね、まあ、今後はこれがこの RS ラボの練習会になるということで、今日はですね、その筋肉ムキムキスパルタン担当の山岸くんに、一緒に行きたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。今年からスパルタンに転校ということで、いつまにかスパルタン担当になりました。はい、頑張りましょう。頑張りましょう。トライアスロンはじゃあ副業というか片手間片手間で、片手間でスパルタンメインでやっていこうと思います。はい、頑張りましょう。お願いします。じゃあ行きますか。か、ヤンキーやん。壁の色と一緒の髪色する。壁あ、ラボにね、あえてね、そうそう、中性子に近い感じのね、そうそうそう、髪色。はい、ということで着きました。着きました。これから聖地になるであろうオールアウト練習会の比叡神社。比叡神社来ました。大都会赤坂に急遽現れる。じゃあ行ってみますか。とりあえずどんなもんか。いい階段ですね、これ。確かに、これ行ってからまだあるもんだよ。これ、俺が思ったよりきついやつ。いや、これ普通に歩くのでもしんどいな。すごいいい景色やけど。はい、ということで、いやー、結構な、もう歩くだけで息荒れるもん。とりあえずお参りしてる風になると。いや、お参りしていく。はい、比叡神社一応ね、お参りしておきますか。これからお世話になる神社。ここ一例とかあるよ。うわ、正月のお客さんでいっぱいですね。一銭も持ってきてません。一円も持ってきません。でもすごくない、このビルの、ね、結構好きなんですよね。はい、ということでお参りが終わったので、今から登っていきたいと思います。でですね、逆ダッシュをすると、まず腕振りがね、改善されます。で、2つ目に、蹴る力ですね、ふくらはぎとかが鍛えられて、お、すごいな、人が。で、3つ目にお尻が鍛えられるので、怪我防止になると。まあ、あとは足を上げて走るので、腸腰筋も鍛えられると、一石四鳥のトレーニングですね。じゃあどこまで行けるか、とりあえず行ってみますか。じゃあ先生、スパルタン先生、じゃあ行きますか。行けるとこまで、行けるとこまでついていくんで、ちょっと GPS 待っていただけますか。いる、この GPS。 全てのアクティビティを記録してるので。行ける。はいよ。うわ、怖っ。早いな。おお、すごいな。人が多すぎて恥ずかしいな。絶対見られてたな、今。いや、でも、あ、しんどいわ。普通に呼吸もしんどくない？いや、しんどい。一回でね、結構しんどい。太ももやばい。僕、ハムストですわ。いい練習だわ。あ、しんど。これはいい練習会になる予感しますね。確かにいい練習会ですね。え、10本から15本やる。やるやる、巻き巻きなんだもん。足取れちゃうよ。引っ張ってはきついやんか。まあ、最後の方さ、引っかかりそうじゃん。確かに、いつか怪我人出るよ、これ。早っ。
あ、これはなんかサッカーのトレーニングみたい。あ、怖っ。あ、これ一段ずつもしんどいわ。あ、しんど。いや、しんどいわ。よし、おんぶやりたいよね。おんぶは無理やろ、さすがに。これは筋肉痛なりますわ。おっそ。これきついんだけど。遅いって。あ、きついきつい。でも地味やな。嘘。階段だけだから。階段だけだから変わり映えしない。ちょっと落ちろ落ちろ落ちる。はい、ということで階段ダッシュ終わりました。やらせすぎる。いや、これがオールアドレンか。帰れわ。挑戦者求む。きついね。足の震えわかるこれ。いや、すごい。やらせ。いや、でもね、でも本当にきついっす。いや、確かに、はい、きつかった。本当にきついっす。はい、ということでね、毎週金曜日ですか。毎週金曜日こういう練習をやると。19時半から。はい、19時半ここ集合と、あと19時に、ラボ出発組で分かれて、もう帰りのジョグレースはラボにつけるか分かんない練習会になると思うので、はい、もう劇的に追い込みたい皆さん、ぜひ金曜日ラボのオールアウトレインにお越しください。これ普通にマラソン練習にもなりますね。そうです、マラソン。いい練習。マラソンでやっぱりこういうマラソンで多分一番自分でやってない練習の域が結構ここに確かに詰まってると思うので。でもあと、まあスパルタンの方とか、はい、それこそトライアスリートの方とか、ムキムキ系のトライアスリートの方にもうってつけのトレーニングなので、はい、はい、もうぜひ皆さんお待ちしております。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ走って帰りますか。行きましょう。お疲れ様でした。